こんにちは、アミです。今日は久しぶりにユニクロの購入品を紹介します。拍手してる息子で、この動画が上がってる頃にはインスタグラムの方でもうご報告させていただいてると思うんですけど、この度第二子を授かりました。今ね、ちょうど妊娠5ヶ月でお腹もね、ちょっとぷっくりこんな感じで、わかるかな、ぷっくりしてきてるので、妊婦でも着れるお洋服を選んでるので、ぜひね、妊婦さんにも参考にしていただけると嬉しいです。じゃあ紹介していきます。これは私が一番買ってよかったなって思ったアイテムです。じゃん、こんな感じのワンピースの裏キャミソールみたいなやつです。今年は透けるワンピースとか、あとあえてお腹を出すためにぴったりしたワンピースを購入したので、このワンピースタイプのペチコートが欲しくてこれを購入しました。エアリズムプランジブラスリップで、私は S サイズの、これはブラウンにしました。あのマメとのコラボのアイテムです。去年も出てたのかな。これはお値段が税込みで2990円です。でちょっとこれ1枚では着れないので、ワンピースの下に着てきますね。着てみるとね、こんな感じです。こうやってがっつり背中が開いたお洋服でもなんか可愛くこなせます。ワンピースなので、の下着の透けとかも全然気にせず心配なく着れるのでいいなって思います。この商品はワンピース のインナーに夏めっちゃ使えるんじゃないかなって思います。特に妊婦さんとかもワンピースしか着れないくらいお腹がぷっくりしてくるので、めちゃめちゃ使えるアイテムだと思います。エアリズムのシリーズなので、肌触りもね、なんかつるんとしてて気持ちいい素材です。でアンダーの部分は私今妊婦だからかわかんないけど、ちょっときつめです。こうやってしゃがんだ時にちょっとここが見えるタイプ のキャミソールなので、試着するのをおすすめします。で次、この白のキャミワンピみたいなの買いました。ユニクロ行く前に何買おうかなって見てたんだけど、これが可愛すぎて実際店舗行ってもめっちゃ可愛かったので購入しました。リネンブレンドギャザーキャミソールワンピース、ホワイトの M サイズにしました。お値段が税込みで4990円です。ちょっとユニクロにしては高いアイテムかな。 S サイズだとね、ちょっと丈感が短くてもうちょっと長く着たいなって思ったので M サイズにしました。ちょっとこれも着てきますね。こんな感じです。なんか真っ白なホワイトが夏っぽくて可愛いです。で素材はね、夏らしい記念素材です。こんな感じで、こんなに真っ白なワンピースなのに、さっき紹介したブラキャミを下に着てるんだけど全然透けなくて安心して着れます。この体のラインを拾わずに何も気にせずさって着れる感じがいいです。全然お腹もね、圧迫されないのでめっちゃ使えるんじゃないかなって思います。で肩の部分もね、こうやって細いので華奢に見せてくれるところがいいです。これにね、サンダル履いて帽子かぶったらもうお散歩にも行けるね。これはね、冬ぐらいに買った帽子なんだけど、これめっちゃ形可愛くてこんな感じ。お散歩行く時とか、メイクするのはめんどくさいけどちょっと外に出たい時とか帽子かぶって顔隠して行ってます。これめっちゃ使える。洗っていいか分からんけど普通にジャブジャブ洗ってます。これのホワイトもね、欲しいなと思って探してたんですけど、ちょっと店舗には見当たらなくて、もしかしたら公式サイトで売ってるのかなって思います。分からんけど。でこのファッション、多分まだ寒い時期なので、寒かったらこういうスケスケのカーディガン、こういうのも羽織るの可愛いと思います。ライト V ネックカーディガン、長袖のオフホワイトで、私はこれ M サイズにしました。でお値段が2990円です。こんな感じです。まあ普通にめっちゃ使えそう。結構透け感があるのカーディガンなので、なんかこういうワンピースの上に着ても重たく見えずにサッと着てる感があっていいなって思います。でこれはパキッとしたホワイトっていうよりオフホワイトなので、こういうホワイトのワンピースとかと合わせても可愛いし、こんな感じのパキッとしたカラーのワンピースに合わせても
可愛いし、さっきみたいに落ち着いたオレンジのカラーとかに合わせても可愛いし、何でも合わせやすいので、カラーに迷った方はオフホワイトおすすめです。ちょっとねガーリーなファッションに見えがちなんだけど、こうやって黒のバッグで引き締めてあげたりすると結構可愛く着こなせます。次はこういうシンプルなトップスです。リブクルーネック T シャツとブラックの M サイズにしました。でこれは税込みで1500円です。ボリュームがあるスカートとかを履きたいなって思ったので、上はちょっとピタッとしたものを合わせようかなって思って購入しました。こんな感じです。バッグとか合わせたらいい感じじゃない？こんな感じで二の腕も隠れて、なんか華奢に見せてくれます。やっぱり M サイズだとちょっと大きかったです。この首元がもたつくので、全然 S とか XS はあるのかなとかでも全然大丈夫な感じでした。次はこういうブラキャミを購入しました。シームレスハーフブラキャミソール、ブラウンの私は M サイズにしました。こんな感じ、カラー可愛くない？なんか夏むしろこういうセットになったものしか使わんぐらい、めっちゃ夏は大活躍すると思います。こんな感じです。やっぱさっき の黒と合わせたのよりちょっとこっちの方がカラーが合ってていい感じです。こんな感じです。後ろも可愛い、がっつり合いそう。ちなみにこれは去年ルシルブルーでアイテムです。こうやってねしゃがんだ時にも全然気にせず着れるので、それがいいです。お腹周りもきつくないので、妊婦さんにもこれいいなって思いました。なんか妊娠している時ってもうここら辺もというか全てなんか苦しくて、ブラもつけたくないってなるんやけど、これは全然ならんし、こうやって見えてても可愛いので、妊婦さんでもおしゃれを楽しめるアイテムです。次、水色の T シャツを買いました。こんな感じ、ちょっとタグ取りますね。これはなんかお家の中でゆったり着れる T シャツが欲しくて、お家の中で着るものなので何色でもよかったんやけど、夏なので涼しそうな、ちょっとテンションが上がりそうな水色にしました。私の大好きな結構はっきりしたカラーかな。これはこんな感じで結構オーバーサイズで、後ろがねこうやってちょっと長くなってるデザインのトップスでした。で袖はねこんな感じでちょっと一回折られているデザインです。これは M サイズの水色を購入しました。なんかこの感じ運動会のダンティーみたいな感じ。最後はよいしょ、靴下を購入しました。こんな感じのベリーショートソックスで、かかとの滑り止めがついているものです。で私ね今まで普通の靴下を履いてたんですけど、そんなに足も出すことなかったので全然気にしたことなかったんやけど、最近ねワンピースにシューズとか合わせることが多くて、そしたらちょっと靴からね靴下がちらって見えてるんですね。でそれがすごい気になってちょっとこういうのを買ってみました。ということで今回のユニクロ購入品はこんな感じです。なんか久しぶりにこうやって購入品動画を撮って自分の本当にいいって思うものを紹介できてなんか楽しかったです。じゃあこんな感じで終わります。今日も最後まで見てくださってありがとうございました。バイバイ。